皆さんこんにちは、梅木慶です。今回は皆様に私のデジタル写真集チョモランマについてご紹介したいと思います。この写真集はですね、10月の真ん中ら辺に千葉県で1泊2日で撮影してきました。で、特にその撮影のテーマ自体は決まっておらず、まあ、なんかいつもは結構キリッとした決めてる表情とかを撮ることが比較的多いかなと思うんですけど、今回の写真集はなんか動作の途中みたいなちょっと中途半端な、まあ、いい意味での中途半端な動きとか表情とか、なんかそういう感じの私が結構たくさん詰まってる写真集になります。いつもも、まあでもやっぱりそのなんかかっこいい感じとか甘い感じとか結構テーマが決められてると思うんですけど、今回特に本当に何も言われておらずまあ結構その時の場の感じでやってました。カメラマンは中村昇さんに撮影していただきました。中村さんはですね、今まで私が撮影していただいたカメラマンの方とは少し違う方だなと思いまして、別に悪い意味は全くなくてですね、結構なんて言うんでしょう、シャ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 撮るカメラマンの方で、撮影中はあんまり喋らない感じの方だったんですけど、お食事とかもご一緒させていただきまして、その時はすごいなんか気さくにめっちゃ話してくれました孫みたいに扱ってくれましたお気に入りを3枚、まあプラスおまけで1枚選ばせていただきましたので、そちらを皆様にご紹介したいと思います。私のお気に入り1枚目はこちらです。まあ普通の写真ではあるんですが、この写真を撮影するにあたりまして、めちゃくちゃ苦労したことがありまして、というのもグラビアやってる方はあるあるやんなと思うと思うんですけど、水着とかビキニを着た上でこのままこう横になると絶対ずれるんですよでしかもその面積がちっちゃいから、どんだけこう戻してもすぐにっていってみたいなこの写真、そのなんかポーズもちょっと微妙な、きちっと決めた感じでもないですし、水着も小さいものだったので、いっぱいいっぱい出ました、はい、私普通に着るのとかは黒とか、まあ、グレーとか、まあ、無難なやつが多いんですけど、ピンクとかあんま持ってなくて、でこの写真もなんか薄いピンクで、その上に羽織ってるカーディガンとスカートが結構色がパキッとしてるものだったので、で下は畳だったんで、ちょっと異色な感じはあるかなと思います。そしてですね、お気に入り2枚目はこちらです。これはですね、これも撮るのが大変だったっていう話なんですが、もう見ていただける通り逆立ちをしましてですねで普通にこう壁に向かって逆立ちをして、まあ徐々に手をなくして、もうここで体重を支えてるっていう感じですねこれもで、カメラマン中村さんが結構上の方にいたので、こう目つきがグッと怖くなっちゃってでもずっと足上げてたんで顔も赤くなるし、でちょっとすごい大変な撮影でしたが、まあもう普段撮ったことない、今まで撮ったことないですし、これからも撮るのかな、こういうものは、いや撮るのかどうか分かんないですけど、すごい貴重な体験をさせていただいたなと思う写真ですそのこれも後ろが押し入れなんですよ。で、敷布団が普通に入ってて、後ろのあの赤の布をパサッとかぶせて逆立ちしてみるみたいな感じでちょっと丸乗りから始まった感じの撮影でしたねでもやったことなかったので、どういう感じになるのか、なんか結果がすごく気になりました。でも終わった後見せていただいたら、まあなんか悪くないやみたいなあ、いい顔してんなって思いました。はい、
そしてですね、3枚目のお気に入りはこちらです。こちらはですね、2日目の古民家のお風呂で撮影したんですけど、その中村さんがなんていうんでしょう、ガラスの板を持ってこられて、でカメラの前にこうやってかざして、私がこうやったりとかいろいろしてたんですけど、これあの写真集の中に入ってないんですけど、私いろいろチューしたりしてたんですよ、鏡にガラスか。でもそれがですね、本当に本当に恥ずかしくてでも中村さんは意外とノリノリで、もうちょいいけるやろ、もうちょいみたいな。いや、すごい楽しい撮影だったんですけど、あの一泊二日の中で一番恥ずかしい瞬間でしたね。こっぱずかしいですこんな顔を人様にさらしてるのかと思うと、本当顔から火が出そうですでも素敵に撮影していただきましたですね、最後におまけの1枚をご紹介したいと思います。こちらですこれはですね、この写真集の最後の方に載ってる砂浜に行くまでの道中の写真でして、これ本当カメラ構えられてるとかも知らず、本当にお尻をポリポリ描いてる時の写真ですこれがあのちょっと反映されてるっていうことにすごく驚いています本当に無意識で、多分これも全然気づかなくて、本当にふっと後ろ向いたらこうシャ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 となんかすごい見ていただけると分かる通り、結構もう道なき道を進んでたんですよね。で結構遠くて、でそこまでもまあちょっとした虫やらちょっとした草やらがいっぱいあったわけですよ。で多分なんかこの時はひっつき虫がついたのかな、パンツに。でそれをこう取ろうとしてた時の一枚だと思うんですけど、まあね、こんなあの月虫を取る姿もこんな可憐なんだっていう風にあの嬉しく思いましたいや全然気がつかなかったですね恥ずかしいけど、いやなんかでもなかなか様になってるなとタイトルですか、トムランマ、え素敵だと思います。何これって思いました正直なところなんだっけ、チョーランマってなんだっけ、 山かみたいないやでもあのチョーランマ登頂してほしいですねはい、皆様いかがでしたでしょうか。これ以外に素敵な写真たくさんありますので、ぜひぜひチェックよろしくお願いします。感想も教えてください。以上、ふぶきけいでした。ありがとうございました。